してありがとうございます。まもなく11番乗り場に8時32分発こだま639号博多行きが入ります。黄色い線から下がってお待ちください。電車は前から1号車、2号車の順で一番後ろが6号車です。自由席は1号車、2号車、3号車、5号車、6号車です。おタバコの吸える自由席は1号車と6号車です。この電車は6両編成でホームの中ほどに止まります。この電車は各駅に止まります。博多まで各駅に停まります。中ほど4号車は指定席です。その他の車両は自由席です。おタバコが吸えます車両は1号車と6号車です。通過列車の待ち合わせです。8時32分の発車までおよそ7分停車いたします。発車までしばらくお待たせください。